おー、ドリル。ここから出てくる。風が流れちゃう。感動した。島ドリルだと思ったら海だった。ビクって反応した。疲れるとこだ。
シャン。ドリル。ドリル。手伝ったドリル。芝ドリルが当たっちゃったね。ドリルしてくれましたね。3発で。